チャームを表示します。設定をクリックします。スタイルをクリックしてください。管理ツールを表示をクリックしてオンに切り替えます。チャームの外をクリックしてチャームを閉じます。管理ツールの一覧をスタート画面に表示させることができました。以上で管理ツールの表示方法は終了です。